森月先生、まさかあなたも黄金を狙っていたとは。利益を求めるのは人の差が。僕だって所詮はただの人間です。先生、彼女さんの前ですよ。いいんですか、そのようなことを口にして。構わないさ。彼女と長く付き合うには常に誠実でいないといけないからね。僕の本性を彼女にさらけ出すことは、それ自体が信頼の証のようなものだよ。それに大切な人の前ですら仮面を外せないなんて、そんな悲しいことはない。あなたはそう思いませんか？大金を目の前にしてまだそんなに仲良くできるとは、恐れ入りましたよ。先生、もう彼女に見せるんですか？ええ、何か問題でも？いや別に。この筆跡は羽ペンにインクをつけて書き上げたものだね。それにこの書き方は確かにとても古典的だ。古典的かはさておき、そこに書かれている詩の内容は古代エジプトの死者の書に由来しているんですよ。死者の書は古代エジプト人の信仰と宗教、そして精神について書かれた本だよ。古代エジプト人は亡くなった後、死者の書をパピルス紙に移し、死者と共に葬る風習があったそうだ。その当時、死者の書はあの世で使う道しるべだと思われていたのだとか。かもしれませんね。さっきも言いましたが、その副団長は知識人だったらしいので。
私はそう睨んでますよ。黄金はこの島に隠されているので、手がかりが示す場所もこの島のどこかだと。そしてあなたがこのキャンプ場に来ているということは、謎が示す場所はここから近いということですね。先生、手がかりはもう渡したんです。その先はご自身で解いてもらえますか？山崎さん、僕の認識が正しければ遠野さんは釈放されたけど、出国の許可はまだ降りていないはずだ。あなたはどうやって彼をノスタ島に連れてきたのかな？ここで先生に会ったのが本当に運の尽きだ。はいはい、連れて行って差し上げますとも。そうだね、ひとまず僕たちは山崎さんについていけばいい。島に来る前からきっと彼は謎について調べ上げているだろうからね。先生、ここらで一度休憩を挟みましょう。さすがに私みたいな中年にもなると、あなた方の体力にはついていけない。僕は大丈夫だよ。この先の沼を通ったら山道になる。登山は体力を使うからね。その時までなるべく力を温存しておこうか。なんだか先生たちが羨ましいですよ。私にもかつて愛していた女性がいました。彼女がもしまだ生きていたら、私だってもう少し違った人生を。私が金の亡者だと言われていることは知ってますとも。でも私だって好きでそうなったわけじゃない。私はもう金に振り回されるのはごめんなんですよ。私は妻と大学の同級生だった。田舎から捨てらしに来た者同士、気があったんだ。大学を卒業した後、私たちはすぐ捨てらしで就職したよ。あの時は二人で頑張ればきっといい暮らしができるって信じていたんだ。でも妻と入籍する直前、彼女に白血病が見つかってしまったんだ。彼女の病気を治すために私たちは全ての蓄えを使い切った。けどやっと彼女に適合するドナーが見つかった時、私たちにはもう移植手術をするだけの金がなかった。当時の私にはなけなしの小銭でバラを買い、彼女のそばで婚姻届を書くことしかできなかった。ありがとう。私も先生のように才能や地位に恵まれていたら、遠野なんかと手を組んだりしなかったですよ。山崎さん、奥さんのことに関してはお悔やみ申し上げます。ですが、
そんな純真な感情があなたに道を踏み外させたのだとしたら、それこそ奥さんは無念だと思いませんか。休憩もほどほどにして、そろそろ先を急ぐとしましょう。
おや、奇遇ですね。まさか出発して早々におじさんと鉢合わせるなんて。ケイ君、どうして君がここに？そちらの方は？すみません、紹介が遅れました。こちらは俺の友達で、テミス法律事務所の弁護士の方です。そうか、この子が。ケイ君、君のお父さんは君が外国人のお嫁さんをもらうだろうと話していたが、違ったようだね。おや、そうだったのか。それはすまない、失礼した。紹介が遅れたね。私は松田隆だ。ケイ君の叔父のようなものだよ。ああ、ケイ君、君はもっと頑張らないと。今のままじゃ全然ダメだよ。もっと積極的に行かないと。俺のことはいいですから。それよりちょうどよかった。実は俺たちおじさんを探してたんですよ。私を？イベントの方で何かあったのか？はい。もしかしておじさんはまだ端末からの通知を確認してませんか？少し前に一部の端末が一斉に故障してしまい、緊急通知を出したんです。まさかおじさんの端末も？いや、私の端末に異常はない。今までずっとミュート設定にしていたせいだな。通知に気づかなかった。しかし妙だな。この端末はパックスが開発した最新製品だったはずだ。どうして急に故障したんだ？おじさんに会ったらまず端末が壊された事件について探りを入れてみよう。その後は何とか彼と同行できるまでに持ち込んで、おじさんの本当の目的をはっきりとさせる。水瀬が言えなかった何かの正体は俺たちの手で突き止めよう。その件については安心して、俺が絶対にうんって言わせてみせる。年配の人との交渉は慣れっこだからね。でも今回だけはお姉さんにも協力してほしいね。なんと、事件は今朝起こったというのか。おかしいですね。おじさんが鍵をなくしてないなら、一体どうやって倉庫とモニター室に入れたんでしょう。そうだな。どこかのトレジャーハンターがスタッフとグルになってやったのかもしれない。宝や金のためならば何でもする。そういう輩はトレジャーハンターの中にもいるだろうな。私も人選にはもう少し気を使うべきだったか。まさか開始早々でこんなことになるとは。そう気になさらないでください。起きてしまったことは仕方ありません。実は俺もイベントは一旦中止しようと考えてます。参加者全員の身分を一度精査して危険人物がいないか確認します。そこで問題がなければ再開するつもりです。そこまでする必要はないだろう。
せっかくたくさんのトレジャーハンターに参加してもらっているんだ。いきなり中止にしたらパックスの名に傷がつくだろう。ケイ君、イベントを中止にするのは軽率すぎる。予想外の事態が起きても冷静な対応を取るべきだ。端末が故障したのなら運営本部も気づいているのだろう。端末の交換さえ行えばイベントは続行できるはずだ。ほら、君はすでにこのように通知を出しているだろう。どうして中止したいなどと言い出した？通知を出したのはあくまで参加者を安心させるためです。けど俺はやっぱりみんなの身の安全が心配で中止を考えたんです。でもおじさんが言った通り、少し早計だったかもしれません。中止の件は一旦保留にします。でもおじさんは病み上がりです。そしてこの島には今何かよからぬことを企んでいる輩がいる。おじさんの身に何かあったら困ります。お願いです。俺と一緒にフェリーに戻りましょう。ケイ君、何事も冷静にとさっき言ったばかりじゃないか。私がイベントを企画したのは夢を叶えるためだ。君ならわかるだろう。これは私にとって最後のチャンスなんだ。私の身を案じてくれることはありがたく思う。だがすまない。端末の点検と交換が終わったらまたおじさんを島に連れてきますから、遺跡は逃げません。お願いです。ダメだ。もし端末の点検と交換をしている間にお宝が見つかってイベントが終わったらどうする？おじさんがこだわりを持って仕掛けた謎ですよ。いくら手だれのトレジャーハンターでもそう簡単には見つけられませんよ。それにおじさんの目的は遺跡の調査でしょ。それなら今じゃなくても大丈夫だと思いますが。私はトレジャーハンターたちと一緒に探検したいんだ。私に残された時間は少ない。ケイ君、君はこんな老いぼれのささやかな願いも叶えさせてくれないのかい？私のような年寄りと一緒に旅をするのは若者にとっては退屈だと思うが。わかった。もともと俺たちも遺跡巡りをするつもりだったからな。おじさんもそれならいいですか？わかった。ついてきたいなら勝手にしなさい。よかった。何かあったら俺たちが全力でサポートしますから安心してください。
大きな口を叩くんじゃない。誰が誰のサポートをするのかまだわからんぞ。私もまだまだ現役だからな。一緒に行くなら早く支度をしなさい。この森には考古学者が残した古い拠点がある。まずはそっちに行ってみよう。イシスはナイル川の足で黒い沼の中、あなたのために嘆き悲しむ。謎が言っていた沼は山の西側の麓にある。ここから山を登れば沼を渡らずに済む。大丈夫ですよ。この謎の内容は全て冒頭に出た人知らざる場所のために存在してますから。それはどういうことかな。先生たちはノスタ島がかつて英国の監獄だったということは知ってますよね。この島には監獄以外の建物がない。つまり人知らざる場所というのは監獄のことです。でも監獄であれば建物はいくつもある。それを特定するために続きの詩が必要というわけですよ。島の地図で見るとこの先の山にある監獄だけは近くに沼があります。それに山を下ると宵川という川が見え、深夜の闇に紛れ船を漕ぐとも一致しますし、足についても宵川の川辺にあります。当然です。よその参加者にお宝を見つけられちゃ困りますから。この辺りのことならそうですね、今や地元よりも詳しい自信がありますよ。ならお参りに行った遠野さんの行き先についても知っていると。もちろん。ここから北西にある洞窟の方です。地図があればすぐにでも教えられますよ。山崎さん、ノスタ島はずっと無人島で、市販の地図は前世紀50年代に考古学者が書いたものです。そして我々が見ている立体地図は今から2ヶ月前パックスの最先端技術によって作成されたもの。つまり山崎さんが前回ここに来た当時、あなたはまだ古い地図を見ていたはず。そうだね。
ええ、その通りですけど。50年代に書かれた古い地図にはあなたの言う沼はまだなかった。なぜならこの山のふもとにはまだ沼はできていなかったから。山崎さん、もう一度聞きますよ。あなたは前回一体何をしにノスタ島を訪れたのかな。話しますよ。確かに私は嘘をついていました。前にこの島を訪れた時、私には船の手配以外に島の地形を把握するという目的もありました。先生たちのおっしゃる通り、この島の地図は古いものしかなく信憑性に欠けていましたから。なるほど。つまりその時あなたはすでに謎の内容を知っていたんですね。その通りだ。だからそれは遠野に弱みを握られていたからって。今の市場価格で見ると行方不明になっている黄金の価値は約6億円。当時の遠野さんのやり方を真似てその一部を国に納めれば十分大きな利益になったはず。もしそうなれば金製品の持ち込みなど些細なことを追求する人間もいないだろう。黄金の情報を入手するためにやむを得なかったなどと言えば言い逃れもできる。それは初めてこの島に来た時、もしかしたら本当に黄金が埋まっているかもしれないと、そう思いました。きっかけは、そうですね、遠野からある本を探すように言われたことです。山崎先生、実は俺最近本を読んでるんですよ。古代エジプト文化に関する本なんです。案外面白かったんで関連の本も読んでみたいです。それで
私立図書館から借りてきてもらえませんか。別にいいけど、それはどんな本だ。刑務所の電子図書室にもないのか。さすがに禁止本とかじゃないよな。安心してください、禁止本じゃないですよ。ただあまり人気のない分野で、本の年代も結構古いので、ここの図書室にはないだけです。刑務所の図書室で本のタイトルは調べられるんですけど、中身は置いてないんです。なるほど、それは興味深い。一体どんな本なんだ。エジプトの死者の書です。確認したところ、私立図書館から貸し出しできるみたいです。先生、俺の些細なお願い叶えてくれますよね。勉強熱心なのはいいことだ。皆も君のように向上心があれば、もっと早くここから出られるはずだ。ここを出たらちゃんと心を改めて人生をやり直すんだよ。さすが山崎先生、俺と違って話に深みがありますね。そういうのはいいから、後日本は借りてきてあげるよ。だが規定された日時にはしっかり返却するように。貸し出し期間を超えたら私の信用に響くからな。心配ご無用、俺は先生を困らせたりしませんよ。いや、違います。あの時はそこまで考えていませんでしたから。ノスタ島の黄金について気になり始めたのは、遠野が本を返す時です。遠野が死者の書を返してくれた時、中に彼が書き残したメモが挟まっていました。メモにはノスタ島の地図の落書きがあって、例の詩が添えられていたんです。そこであなたは遠野さんが逮捕された理由を思い出し、その詩は黄金と関係があると踏んでノスタ島に来た。当時のあなたはまだ黄金を独り占めしようと考えていたわけですね。つまりその時はまだ遠野さんとは友好的で、彼も山崎さんを脅そうとはしていなかったということですか。ええ、あの時はまだ私たちの仲は良好でしたよ。そのメモを手に入れた後、私はすぐに時間を見つけてノスタ島へと向かいました。島を何日も探索して、やっと詩の内容と一致する洞窟を見つけました。でも結局そこに何もなかった。後になって、その洞窟こそが仲間割れの起きた場所だと遠野から聞きました。つまり彼がお参りに向かった場所です。メモに書かれた謎は、おそらくは遠野が本物の謎を真似て適当に書いたものだったのかと。そうでしたか。ではその模造されたと思われる謎の内容ですが、まだ覚えていますか。もう覚えてません。
そもそも読みづらい詩だったので。なら遠野さんがこの羊皮紙をあなたに預けたのはいつ？島に上陸する直前ですよ。さっき話した沼とこの辺りの地形については実際に一度来ているので、それなりに詳しかったんです。いや、金に関しては本当ですよ。絶対この島に隠されてます。考えてもみてください。仮に黄金がなかったとして、ではなぜ遠野は死者の書を借りたのですか？彼がそれまで読んでいた本の履歴を確認しましたが、古代エジプトに関する資料なんて一冊もありませんでした。彼は刑務所の人たちに気づかれないようわざわざ外部から本を借りたんです。きっとあの副団長の謎を解くために。それに遠野はパックスが島の開発権を買ったと聞いた途端、明らかに慌てた様子でした。きっと黄金が見つかるのを恐れていたんでしょう。あと2年で刑期が終わるというのに今さら出獄を焦る理由なんてないでしょう。あれは絶対にパックスに黄金を横取りされるのが嫌だったからです。山崎さん以外に遠野さんが親しくしていた人間はいないのですか？そんな人はいない。いたとしても同じ獄中にいた囚人くらいでしょう。確かにその可能性はあるね。でもこの島には貴重な何かが隠されていると僕はそう思うよ。ただしそれが本当に黄金なのかどうか、そこまでは僕にもわからないけどね。ところであなたはどうして水瀬君がこの島に来たと思う？彼は特に何も言わなかったし、僕たちも追及はしなかったけど、きっとそれなりの理由があったはずだよ。それから遠野さんに関してだけど、大丈夫。黄金を見つけて無事に島を出るまで彼は僕たちと離れて行動したりはしないよ。彼一人では到底遠野さんを相手にはできないからだ。100キロ以上の黄金を運び出すには確かに遠野さん一人では難しいだろう。でも山崎さんにとっては自分が遠野さんに口封じされる可能性の方をまずは警戒しないといけないからね。そう考えた場合、僕たちと一緒に行動していた方が何かと都合がいいんだよ。
山崎さんは確かに切れ者だよ。でも一応目を覆えば泰山を見ず、今回彼の目を覆ったのは黄金の葉っぱだったということだね。
やらここは英国が昔建てた監獄のようだ。山崎さん、ここがあなたの探していた例の監獄なのかな。正門から入ったわけじゃないから私もまだ確定はできない。今はひとまず先に進んでみるしかない。そうとは限りませんよ。あの謎にヒントがあります。イシスはナイル川の足でというヒントが。それはそうですが、あの詩の死後にはイシスとあるでしょ。実は他にも意味が含まれている。イシスは古代エジプト神話に登場する命の女神だ。そのような神がこの監獄とどんな関係が？当の曰く、かの副団長は古代エジプトの文化に浸水していたらしい。彼が肌身離さずつけていたお守りがイシスの心臓だった。副団長が黄金を隠した時、そのお守りも近くに残したそうですよ。大丈夫、落ち着いて、僕がそばにいるから。彼女さん、この監獄には濡れ衣を着せられて死んでいった囚人がたくさんいるんだ。もしかし。黙る。彼女さん、この監獄には濡れ衣を着せられて死んでいった囚人がたくさんいるんだ。もしかしたら。彼女さん、少し大げさすぎでは。ここに転がってるムクロは所詮極悪非道な悪党のものですよ。大げさ？いかなる命にも敬意を払える彼女を僕は心から尊く思うけどね。立場や境遇など関係なく、いずれは皆平等に土へと帰るのだから。そこまで達観しているのなら、先生はどうして黄金なんて欲しがるんですか。見る限りお金に困っているようには思えませんけどね。そうだね。でもお金は大いに越したことはないから。それに僕には近々結婚する予定があるのでね。へえ、そうですか。
僕たちのことはさておき、早くイシスの心臓を探そうか。ヒントがあるとはいえ、ここはなかなか広いからね。やったぞ、ついに見つけたんだ。やっぱりこの島にはお宝があるって私は信じていた。もうお前らは用済みだ。この宝は全部私一人のものだからな。山崎さん、口封じのために僕たちをここで始末するつもり？いや、その必要はない。お前らは確かに面倒だったが、おかげさまであまり遠野のことを警戒せずに済んだ。私の役に立てたことに免じて、一応命は取らないでおいてやるさ。私は黄金を運び出して去るだけだ。お前らはその檻の中でせいぜい死ぬまで仲良くしてることだな。あっ、バカな、全部石だと。嘘だ、そんなはずはない。山崎さん、宝を独り占めにしたいのは遠野さんも同じだ。僕はさっきもあなたに聞いたはずだよ。なぜ遠野さんからもらった謎が本物だと言い切れるのか。島に黄金があるという話をあなたはどうして少しも疑おうとしなかったのか。山崎さん、あなたは黄金の謎を自分の手で偶然見つけたものだと信じ込んでいたんですよ。それがあなたを釣り上げるための遠野さんが撒いた餌だとも知らずにね。彼が私を騙して何になるというんだ。そもそもだ、本を借りるより前に遠野と私の間には利害関係などなかったんだぞ。詳細は判明してなくとも、遠野さんが早めに刑務所から出ようとしていたことに違いはない。そうなると何かしらの理由で彼はあなたを利用したということになるね。そうか、そういうことか。遠野のやつを信用した俺がバカだった。一度騙されたら二度目もあるに違いない。分かったぞ、全部カモフラージュだったんだ。遠野、
よくも私を騙してくれたな。絶対に報いを受けさせてやる。私がこの発信機に気づいていないとでも思ってたのか。お前らが携帯を持っていた時から妙だと思ってたんだよ。俺は本当の黄金の隠し場所へと向かう。この発信機はメイドの土産にくれてやるよ。その必要はないよ。安心して。この程度の檻なら僕たちだけでも十分脱出できるから。そう焦らずに。もしここに閉じ込められたのが他の人だったらもうお手上げかもしれないけど。でも僕は違う。ああ、実はこの壁には仕掛けがあるんだ。危ないかもしれないから少し下がろうか。いいや、ここは牢屋じゃないよ。
Thank you.